まずは現場の声を聞かないと。いつもお疲れ様です。最近の保護状況。相談は増えています。保護しても次の行き先が足りません。子猫の相談も多いですか？春から夏は特に遺棄や多頭化の相談も。生態系はどうですか？希少種への影響は無視できません。現場では慎重な対応が必要です。猫だけを見ればいい問題ではないと。はい、猫の命も希少種の保全もどちらも大事ですので。そうは言ってもな。一方では制度によって処分される。これは課題だ。